今年のデザインの一応タイトルというか、そちらが、田んぼによみがえるジャポニスム、浮世絵と歌舞伎ということで、思ってたよりも迫力があったし、こうなんだろう、もうちょっと簡単なものを作ってるのかと思ってたんですけど結構複雑なものを大きく、あの視界全体で本当パノラマをうまく使ったように、あの見た瞬間にこう感情にグッとくるように来てたのでびっくりしました。まずあの田んぼアートの作成にあたって、あの多くの市民の方のご協力を得て作成しています。まずそのことからも、もうあの市民の方に、まあ、何でしょう、愛されているといったらちょっと過度かもしれないですけれども、あの一緒になって作っている事業ですし、